さんこんにちは、サレジンです。いつも動画を見に来てくださりありがとうございます。心から感謝しております。本日の動画はセリアさんで発売された新色ですね。こちら5色をご紹介していこうと思います。少し前に発売されたものなので遅くなってしまいましたが、少しでも参考になれたら嬉しいです。それとまた最後の方には本日のラッキーカラーとラッキーナンバーもお伝えしていこうと思いますので、楽しみにしていてください。それでは始めていきましょう。はい、でそれではこちらのモールドに、タカラネイルさんの天然土のレジン液を流していきます。でカボションを5つ作っていきます。こちらのレジン液は天然土でとても使いやすいレジン液です。で気泡もすぐ上がってきてくれるのでとても扱いやすいですね。本当にこちらのレジン液は透明度も高いですし、あと大容量でもとてもコスパも良いレジン液なので、本当におすすめしております。皆さんにですね。で流した時もそんなに気泡は入らないので、ちょんちょんとちょっと今奥の方に入り込んじゃったんですけれども、そちらもすぐ上がってきてくれて、すぐ気泡を取ることができます。はい、扱いやすいレジン液です。でこちらのカボションを5つ作りました。はい、このように透明度も高くてとても綺麗なパーツに仕上がってきます。みずみずしいですね。はい、こちらは MY ママさんの超強力の粘着テープですね。前回の動画にリンク貼ってありますので、今回もリンクはこちらのテープ貼っておこうと思うんですが、気になる方はリンクから MY ママさんのサイトへ飛んでみてください。はい。で、今回ですね、5色こちら皆さんに塗布カラージェルをですね、塗布して色見本を作っていこうと思います。でこちらのカラーはフローズンホワイトというカラーで、オーロラ、緑っぽい細かいラメがたくさん入ってるカラージェルです。塗り心地もとても良いです。はい、もったりしていないので、セリアさんのジェルはみんなサラサラしているのでとても塗りやすいですね。私は気に入っております。フローズンホワイトというカラーです。今回こちらご紹介するカラージェルはすべて金色の蓋なのでラメが入っているタイプです。でこちらのフローズンブルーはブルーと紫かピンクの細かいラメが入っております。とても細かなラメなので上品に仕上がってくると思います。でまた爪に塗布した場合でもすごい大きなラメではないので上品に仕上がってくると思います。もう皆さんセリアさんのジェルはコンプリートされましたか？私はやっとですね、この間先日セリアさんの方行ってこちら見てきましたね。元旦の日かなスーパーと隣接しているセリアさんなので、ちょっとスーパーに用があったので、そのついでに覗いてみたら全色ちゃんと揃っていたので、だいたいセリアさんのジェルって揃ってないですよねいつ行ってもなんですが、元旦はちゃんと揃っていたので、こちらの新色ですね、5色ゲットしてきました。ちょっと遅くなってしまったんですけれどもね、すみません。もうすでに手に取られている方もたくさんおられると思います。こちら単色で爪に塗布されるのも可愛いと思います。フローズンホワイトとこちらの
チェリーレッドを2色使って爪にデザインされるのもとても可愛いと思いますし、今こちらですね、プラムピンクという、こちらはオーロラのラメがたくさん、細かいラメがたくさん入っているタイプのジェルですが、フローズンこのホワイトと一緒にこう、なんだろうな、半分に分けて塗ったり、半分に分けてというか、デザインされると相性がとてもいいと思いました。まあ、チェリーレッドとプラムピンクはこちらオフィス向きではないかなって思いましたね。オフィスでもネイル、派手なものではダメ、NG なところでもこちらの2色は使えるんではないかなって思いましたね。こちらのカラージェルはレジンだと何に使おうかなって今悩んでおります。で、最後はモカベージュですね。こちらはオーロラの緑色のラメかな、オーロラなのかな、たくさん、オーロラですね、オーロラの細かいラメがたくさん入っております。なんかモカベージュというよりも、なんだろうな、グレージュっぽいような、グレーっぽくないですかね、モカではないですね。すごいたくさんミルクの入れたモカみたいなコーヒーにすごい牛乳入れちゃったみたいな、なんかそんな感じのカラーでしたね。でもとても全体的に見ると、相対的に見るとすごい大人っぽいカラーだなって思います。ただモカベージュではないなっていう感じはしました。はい、こんな感じでみんなラメがたくさん入っていてチラチラしていて可愛いです。ブルーがすごいとても綺麗でしたね。フローズンブルーが。皆さんはどう思われましたか？はい。では硬化していきました。で、こちらのテープとても強力なんですけれども、本当にパーツが汚れないので、白く濁ったりとかしないので、はい。おすすめのテープです。あとは他のメーカーさんからもたくさん出てるんですね。なので多分同じだとは思うんですけれども、お安いものでも良いと思います。たくさん本当にいろんなところのメーカーさんから出されているので、ぜひちょっと気になる方はいろいろとチェックしてみてください。こちらのチェリーレッドが一番綺麗だったかな、フローズンホワイトもとても綺麗だったんですけど、でラメが一番綺麗に輝いてたのはフローズンブルーでしたね。はい、オフィスカラー向きはチェリーレッドとプラムピンクとモカベージュなんでじゃないでしょうかね。こちらの3色とても上品なカラーでした。皆さんの気になったカラーはこちらから見つかったでしょうか？もし気になる方がおられましたら、シェリアさんへ足を運んでみるのも良いと思います。はい、それではですね、本日のラッキーカラーを見ていこうと思います。はい、こちらのカードはカラーカードとなっております。今カードをコンコンコンと叩いて呼び出しております。はい、シャッフルするのがとても難しい大きなカードです。それでは7枚目のカードをオープンしていこうと思います。3、4、5、6、はい、5枚は置いといて、
7枚目のカードをオープンしていこうと思います。はい、本日のラッキーカラーはオバーンという赤褐色、褐色のカラーですね。で、グラウンディングをするというメッセージが書かれております。で、ラッキーナンバーは11となっております。で、前回シルバーのカードのカラーの時にグラウンディングをするという言葉がこちらも出てきたんですけれども、グラウンディングするというのは、地に足をつけるとか、あとは地球とつながるという意味だったんですね。本当なんか私が調べたそのサイトは宇宙とつながると書かれていたんですけれども、どうやら違ったみたいなので、シルバーのカードの時に私がお伝えしているグランディングの意味は本当は、地に足をつけて地球とつながるという意味になっております。はい、また11という、こちらラッキーナンバーなんですけれども、こちらは、ツインレイとつながるですとか、は運命の転換期という意味も込められているそうです。あ、良い方に転換していくというあの数字ですね。ラッキーナンバーとなっているので参考になれたら嬉しいです。それでは解説を読んでいきます。オバーンは地に足をつけ宇宙の英知とつながるのにもってこいの色です。再生能力と集中力を高め、高いレベルの忍耐力、安定感と実際的な能力をもたらすのもこのカラーのギフトです。オバーン色の光を用いて、今この瞬間にグランディングしてください。というメッセージが届きました。まあ、グランディングするというのは、自分と地球をつなげて、精神と身体、体のエネルギーとのバランスを取ることという素敵なメッセージが届きました。本日の動画もいかがだったでしょうか。いつも最後まで見てくださりありがとうございます。心から感謝しております。コメントもいつもいただき本当に感謝しております。コメントは全て読まさせていただいておりますので、はい、ちょっと返信がなかなかできないんですけれども、時間ができた時に一つずつ返信させていただこうと思っておりますので、お待ちいただけると幸いです。はい、それではですね、本日はシェリアさんのカラージェルをご紹介させていただきました。新色はいかがだったでしょうか。それでは皆様にとって幸せな一日でありますように心から願っております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。